平選手お疲れ様です。キャンプも終盤に差し掛かりました、はい。まずはチームにはもう完全になれましたか？そうですね、みんな優しく話しかけてくれますし、サッカーの部分でも私生活のその他の部分でもみんないい雰囲気で接してくれるんで、サッカーもやりやすくもう慣れました。このキャンプ、平戸選手はどんなことをテーマに臨んだんでしょうか？そうですね、僕自身新加入なので、しっかりとチームのコンセプト、戦術をしっかりと理解して、まあ、ゲームでもすぐにゲームに入れるようにっていう、まずチームのコンセプトをしっかり理解してっていうことをしっかりと自分の目的として持ってキャンプに臨みました。そういう中でトレーニングマッチ3試合こなしましたけど、ご自身の出来としては自己評価どうですか？そうですね、やっぱり徐々にチーム戦術とかだったり戦い方には慣れてきましたが、まだまだ僕自身力を出し切れていないところがあって、もっと攻撃的な部分で得点だったり決定的なチャンスっていうのを僕自身パスだったりキックだったりで得点とかに結びつけていきたいという部分はあります。ちょっとキャンプのその不違いな話になるんですけど、はい、まあ、コミュニケーションを深めるという目的の中で仲良くなった先輩とかいますか？そうですね、やっぱり最初同部屋だった中島由紀さんとは、まあ、すごく優しく話しかけてくれたりして絆が深まりました。あとキャンプ後半になって部屋替えして、ハンさんとケンペイ君と一緒の部屋になって、その2人とも絆が生まれました。中島選手に関しては鹿島アントラーズつながりっていうのもあると思うんですけども、はい、その辺でお話をしたこととかってありますか？そうですね、鹿島のことは自分がいた時の話とゆきさんがいた時の話を聞いて、まあ、少しですけど鹿島の時の話をしました。ハンジェ選手は同じボランというポジションですけど、またそれはそれでスタイルは違いますけど、はい、すごく勉強になってるんじゃないかなと思って、どうですか？そうですね、やっぱりハンさんはベテランですし、まあ、いろいろ経験してるんで、まあ、プレースタイルは違いますけど、まあ、盗むところはあると思うんで、そういう部分を見て自分もどんどん盗んでいきたいと思ってます。他の選手であるこの選手とは仲良くなったなとか、一緒にお風呂入ってるよっていう選手いますか？そうですね、とやっぱり新加入の鹿島ユースの先輩でもある藤井光大君とは仲良くて結構一緒にいますね、うん、今回ね、鹿島つながりの選手も何人かいるということで、そういう意味ではこう心強いのかなと思うんですけど、はい、そうですね、やっぱり、まあ、そこまで意識してるわけではないですけど、やっぱり必然的に鹿島の関係となると必然的になんか話すことがあったり、うん、仲良くなったりっていうのはありますね。キャンプは残りあと、わずかで、トレーニングマッチは萩原の岡山の試合を残しているのみとなりました、はい。その試合に向けて、またファン、サポーターの皆さんに向けて最後にメッセージをお願いします。キャンプも終盤に差し掛かって、まあ、残り萩原の岡山戦があるんですけど、まあ、個人的には全然結果を出せていないんで、しっかりとそこで結果を出して、まあ、チームとしてもしっかりと勝利で終えて、開幕戦に向けてしっかりみんなで戦っていきたいと思いますので、応援よろしくお願いします。お疲れ様でした。お疲れ様です。